ヤオコメ防災対策。避難場所ではペットに関することと車両避難に関することが大きな課題ですが、八尾市においてはペットと一緒に車で避難できる場所が確保されました。それがこのアクロスプラザの駐車場です。ただしマイカーによる避難生活のための駐車スペースの提供になりますので、敷地内での事故やトラブルについては避難者ご本人の責任の下で対処が原則となっています。またペットに関することは飼い主の責任で対応していただく必要がありますので、ペットに必要な物資についてはご自身でご持参いただきます。避難にあたっては八尾市職員の指示に従って避難者自身による管理と協力、そしてご理解が大切ですね。ペットも大切な家族の一人、小さな命も守っていきます。